驚愕、恐ろしく速いくしゃみの正体。くしゃみって一瞬なのに新幹線並みに速いって知ってます？くしゃみの空気の速度は時速160キロ近くになるとも言われます。これは鼻や喉に入ったホコリや異物を一気に外へ吹き飛ばすため、脳が反射的に全力で空気を吹き出している状態です。その結果、細かいしぶきも勢いよく広がりやすいので、手で押さえるマスクをするのが大事になります。くしゃみはちょっとした反射じゃなく、異物を追い出すために一瞬で発動する最速クラスの防御反応なんです。誰かに話したくなったらいいねで教えて。